消えた。ちょっと休憩。これで終わりだよね。さっきのあれ全部消えた？この神社、昨今地の古い神社か。昔は栄えてたみたい。火事があってからは人が寄りつかなくなっちゃったって聞いた。これが御神木。朽ちているけど、かつては立派だったんだろうね。
こにつながってたんだ。閉まってる。裏はシュウ、相棒、私だ。シュウ、とりあえず家の中で2人を待つか。シュウ、リンコ。シュウ、ここから先は大きな苦痛を伴うことになる。いいえ、私は恐れません。では行こう。ここでは3つの儀式がある。はい。姿が見えなくとも一緒にいるのを感じます。頑張ります。あなたにふさわしくなるように。行こうか、ひな子。はい。この壁、なんか妙だ。
ここだ稲子。はい、今参ります。私はここだ。ずっと君といる。はい。
啊？等下，你用去啊吧？这册的手汗。啊？なんだ？手汗啊！立派だったぞひな子。啊，我即摆有第四个字啊，你还假？奇怪，伊讲两届呢，照理来讲，戆的时阵就转去表世界呢，但伊毋是安尼呢，哪安尼？痛み止めは施した。まだ痛むか？いえ、少し引きつる感じがするだけです。あ行きましょう、次へ。君さえ良ければ。はい、大丈夫です。过来兴愿啊！你觉得过来兴愿啊？现在这个时阵我已经有第四个能力了对吧？美しい腕です。哈？哇，真正有呢！够寒的啦，切假啦！我没就在去哦。好啦好啦，等，我等塑料个讲。ひな子、はあ？よく頑張ったね。三回拄三回。来，我甲会当。我叫想要结束呢，要创一支手，创一支手就要创啊，对啊。而且我目前看迄个评价是80几拍好评的，是假啦，这比四七瓜个，哎这比四条个悬呢。即摆的身高是拢在算受小，我真正受。来，你莫关门哦，我要等你摕物件哈。来。哦，我知道了。伤啊！看伊要放啥物件出来啊？来啊，讲，先算了，但是我感觉今仔若安尼，应该阁算袂了啊。
哎呦，哦，去哦！私も清水ひな子になる。この贈り物に恥じない働きを。哎呀！刚才我无无类呢，我想基本我看过一寡是讲无类就个啦。哦。哎呦！好。我记了。啊！哦，这支手呢？喂，你后白来哦。当环境，环境敢是本来就会晓，但是正道系统环境拢无想要学就对啊，无啥兴趣。啊！你不快哦，没有进来了。加赛。哎，好嘅。されません。それが私。
死ね。もう死ね。Đó mừng cái là cuối về. À bỏ tình yếu rồi. Ý, ồ. Okay. Cái này đó, Uki vừa sao được? Cái còn bạn có thuyền ra không kìa.よく頑張ったね。はい。Bên kia, bên kia ấy mà vẫn còn gì à, cái tiểu cái ổng à. 儀式は終わったよ。君は本当に頑張った。次でここでの儀式は最後だ。これで身も心もあなたのものに。おお。こっちだ。秀吉奇秀，秀吉奇。
じめまして。なこです。唔对啊，而且我这是龙，唔是狐狸哦，唔怪怪。
あら俺。これが最後の儀式だ。さあ。
りがとうございました。よく痛みをこらえてくれた。凛々しかったぞ、ひな子。いや、痛い。私の目を見なさい。痛い。ひな子、私の目を見なさい。奇怪，睇多一個都未成，做咩一前啊？隊長啊！もう痛いことや辛いことはないよ。落ち着きなさい。はい。痛いことや辛いことはありません。私は落ち着きます。それでいい。さすがひな子だ。
りがとうございます。さあ行こう。はい、行きます。なちゃん。これでようやく。新しい私に頑張ったね。さあ皆が私たちを待っているよ。進むべき道が。とても綺麗だ、ひな子。後で。你那只我改爬。行こうか。はい、ご一緒に。見たまえ、皆が私たちを祝ってくれている。あなたの新しい生に祝福を。
リンコ。私たちの世界からひな子が死んでいなくなる日なんだから。リンコ、私はあんたの願い通り死んでいなくなるから。だから私のことなんか忘れて幸せに生きなよ。忘れてやる、消したってやる。私の記憶から世界からお前の名前なんて全部消えたんですよ。消されない。私の名前は清水ひな子。あ、私の気持ちを知ってたくせにずっと欺いていく。お前らに見たくなかった。こんなリンコ見たくなかった。ひな子のくせに苦しい。銃のそばから消えろ。悔しいけどひな子、気持ちを知ってたくせにずっと傾いていく。お前が見たくなかった。こんなリンコ見たくなかった。私が騙ったよ。お前にずっと騙されてた。騙ってなんかない。燃えろ、私の怒りの炎で。お前が憎いひな子。呪ってやる。幸せになんかさせない。お前の幸不幸はお前の責任だ。
なかった。凛子のこんな姿。でも今は嬉しい。お別れに際して私たちはようやく本音を語り合えたね。これで凛子の世界から清水雛子は消えたね。お幸せに、凛子。私はじゃない。どうした雛子。私は君は雛子じゃないか。私は君は雛子だ。はい。私は清水雛子じゃない。私は雛子。そうだよ。君は私の雛子だ。お母さん。そろそろ帰っておいて。お夕飯ができたから。おい、リンコを離せ。雛子、もう時間がないのよ。いつまでここにいる気なの？姉ちゃん。久しぶりね、雛子。やっぱり 아, 예. なんだか不思議な感じ。お姉ちゃんがお姉ちゃんじゃないみたい。お互い様よ。私の中での雛子はまだ小学校前。そんな格好をしていると雛子が雛子じゃないみたいだわ。お姉ちゃん、私。あなたが生かされたということはここに至ってもまだ迷いがあるということなのね。迷い？今日までに何度も言ったかもしれないけれど、もう一度だけ言うわね。生はあなたが選びなさい。誰の意見も聞かなくていい。自分の意志だけで選びなさい。だけれどもこれだけは覚えておいて。あなたがそれに悩める時間はもう尽きかけている。いえ、普通の人間ならばとっくに尽きている。
凛子。哎，我的米啊，靠呀！お姉ちゃんの言う通りだ。時間がない。二人とも待ってて。すぐ行く。また私を惑わすのか。私は前へ進む。
啊，那精神的物件其實頂擺嘛拄着。町まで早く家に帰らないと。ここは侵食されてない。俺大人呼んでくるから落ち着いて。怖がってるだけだから。怖くないよ。大丈夫？すごい血。早く手当てしないと。ありがとう。大丈夫か？子供を噛むなんて許せねえ。ただ殺してやる。僕は琴雪って言います。君は？私はひな子。清水ひな子。私は覚えていなかったのにな。被害者につきましては意識不明、呼吸も確認できないとのこと。金城998了解しました。以上、金沢本部。10人前後が倒れているような状態。現在確認中です。しばらく待て、どうぞ。私の町が化け物の巣じゃないか。
たちの仲間にはならない。我干，这把绿花是告白的，干你老！别开了。相棒、もうすぐだ。血もやられてる。
しもし。清水さんのお宅でお間違いないでしょうか。岡本水産でございます。毎度ごひいきに預かり誠にありがとうございます。もしもし。知らない部屋だ。いつ撮ったんだろう。お父さんたちの部屋なの？くぼみ、何か入れるのか。シュウ、そこにいるの？なんでここに？この日付、何か大事な日だった気が。
私のうちどうなってるの？見たことある気がする。思い出せない。バカ野郎！お前は何度啊，那个就这样啦啊，好冷嘞，冲劲的冲劲，我咧冲啊，受无咧，到底是啥问题啊？わかるんだ。すみません、すみませんね。お前味ちゃんと見てんのか。薄すぎんだよ。こんなの茶色い泥水じゃねえか。こんなこともまともにできないのか。女に味噌汁が作れなくて何の価値があるんだ。やめてよ。いつもいい加減にして。うるせえ。親にその言い方は何だ。引っ込んでろ。お母さんもお母さんだよ。ちゃんと言い返せばいいじゃない。お父さんもそんなに気に入らないなら自分で作ればいいでしょ。上手なんでしょ、お料理。ひなこやめて。お父さんにそんな言い方しないで。お母さんが悪いんだよ。ひなこはいいから早く学校に行きな。お母さん何も悪くないよ。悪いのは全部お父さんだよ。ひなこ、お父さんにそんなこと言うもんじゃないよ。早く行きな、早く。お父さんも嫌いだったけどお母さんも好きじゃなかったな。
部屋。昔これで遊んでた。開きそうなところがある。これ何？
私の日記？何か入ってる。こんな部屋、うちにはない。ガスが切れてるみたいだけど、チューブはまだ使えそうだ。
ふざけないでよ。ああ。ひなこ、お父さんはね、ひなこきれい事はやめて。私知ってるよ。お父さんの借金のせいでしょ。おお、なんだと？おかしな人に騙されてお金を全部持ち逃げされたのはお父さんの責任じゃない。お母さんもあんなに倹約して、お姉ちゃんだって友達に笑われても古い服のままで少しでも幸せになろうって家族みんなで貯めたお金だったんだよ。偉そうなこと言う前に謝ってよ。私に、お姉ちゃんに、お母さんにずっと迷惑をかけてきたことを謝ってよ。なんだその言い草は。お父さん、やめてください。お願いします。ひなこ、悪いけどお惣菜を買ってきてくれる？だって何でもいいから行きな、早く。離せ。今日という今日は我慢ならん。親のことを何だと思ってやがる。落ち着いてください。お願いします、お父さん。女は家畜と変わらないんだ。
話だろう。ひなこ、しゅうくんから電話だよ。今いないって言って。いるって言っちゃったよ。じゃあ買い物に行ってるとか言っといてよ。はいはい、分かったよ。私が見えてるよね。とうとう私の声まで聞こえるようになったんだ。そんなとこに立ってないで入ったら、ちょうど話がしたかったところだから。あなたは誰なの？自分でもおかしいと思うの。自分で自分がわからない感じ。自分の気持ちが自分で理解できない。どういうこと？何の話をしているの？多分あなたは私で、私はあなたじゃない。そういう気がするの。あなたは誰？私がひなこならあなたは誰なの？あ、ひなこなのは同じ。でも心はもう清水ひな子じゃないのかもしれない。わけのわからない言い方はやめて。何の話をしているの？あんたこそとぼけるのはやめて。さっきからなんで何もわからないふりをしているの？ねえ、しっかりと私と向き合って、ちゃんと考えて。私はね、あんたをすぐに殺すこともできたんだよ。でもしなかった。なんでかわかる？ちゃんとあんたと清水ひな子と本気で話がしたかったから。私たちは対等に、そして全力で殺し合わなくちゃいけない。なのにあんたは逃げ回るだけ。それどころか真剣に私たちのことを考えようともしていない。これ以上あんたが逃げ回るならもういい。もう今度こそあんたを殺すから。あんただけじゃないからね。お父さんもお母さんも殺す。この家もこの町も消し去ってやる。凛子も咲子も殺す。そしてもちろんあんたの大切な相棒もね。シュはどこにいるの？ねえ、シュってそんなに大事？あんたのこと未だに宇宙戦争ごっこの相棒だと思ってるんだよ。あんたのこと女だとさえ思ってくれてないんだよ。ただの幼馴染の腐れ。死んだって全然問題ない。シュは大切な私の相棒だ。殺されてたまるか。
ちの中まで。こんなとこに置いとくなんて。どうしてこんなことに。よっ、ひなこちゃんのお帰りだ。待ってました。ひなこ、遅かったな。今から始めるところだったぞ。誰のなんだと。それではご一同様、包丁のさよどうぞご覧くださいよなんだその言い草は。
女の役目なの。何の腕だ。なんでその目は。それが父親の態度だ。お父さんにあれ。上に向かって何の腕だ。どうしてひな子はそうなの。女のくせに上に向かって何の腕だ。なんでその目は。それが父親の態度だ。少し話しろ。派手にやった女忘れやがって。そのためなのよ。わかんないわけわかんないよ。いい加減にしてんか。もう7月だ。その態度なんだ。どうしてひな子はそうなの。どこへ行く。もう7月だ。その態度なんだ。お父さんお母さん。これを飲みなさい。少し楽になるはずだ。私は一体。まだ体が馴染まないのだろう。よくここまでこらえてくれた。これでは皆様に愛想を尽かされてしまうでしょうか。そんなことは私が許しはしない。
少し血色が良くなった。君の体にも合うようだ。先祖の霊に備えた米と水を混ぜ合わせてこしたものだ。神聖な力が宿っている。もう出てます。ありがとうございます。そうか、気をつけて。そうだ、君にこれを。もう君が私のものであることの証だ。行こう。君のために用意したものがもう一つある。はい。なんだか賑やかな絵。交我叫是叫做啊，叫我的爸，我袂当个做啊，我要怎是叫做？哎。